Kamusta? Maya です。4ヶ月ぶりのフィリピン語のレッスンですね。Kamusta po kayong lahat? 私はまた4ヶ月間いなくなってすみませんでした。ダバーに来てちょっといろいろあってしんどくて休ませていただきました。見ての通りストレスでいっぱい太りました。なんと10キロ太ったんです。なのでこの3ヶ月間ずっと落ち込んで動画を撮ってないです。ずっと家で本を読んだりアニメ見たり食べたりしていました。痩せないといけないのにずっと食べたりしてたのでもっと太ったんです。もっとストレスになりました。どうしよう。はい、さて私がいなかった間私たちがこの前勉強したレッスンの復習をしましたか？なぜ聞いたかというと、私たちの今日のレッスンは前回のレッスンの続きになります。今回も形容詞についてお勉強します。前回のレッスンでは形容詞を使って文を作りましたよね。でも前回のレッスンでは私たちが使った形容詞は単数形だったんです。ですか？主語が単数形の時は使われる形容詞も単数形です。ということを私は多分前回言いましたよね。今回は複数形の主語を使うので複数形の形容詞を使います。まずは形容詞をどのようにして複数になれるかということを、その作り方を教えさせていただきたいなと思ってます。では、レディーのバカよ、Let's start。 まずはこのレッスンで使われる形容詞の紹介からいきたいと思います。いいですか？はい、1番マサラ、サラ、マサラ、マサラ、マサラというのは美味しいということです。いいですか？マサラです。2番マタリーノ、マタリーノ、マタリーノ、マタリーノというのは頭がいいということです。マタリーノです。3番マバイッ、マバイッ、マバイッ、マバイッというのは優しい、親切ということです。4番マガンダ、マガンダ、マガンダというのは多分皆さんご存知だと思うんですけど、美しいまたは綺麗という意味です。マガンダです。5番マハル、マハル、マハル、マハルというのは高いということです。値段が高いです。ですか？マハルです。で、最後6番はキュッ、キュッ、キュッ、キュッというのは英語のキュッと同じでかわいいという意味です。いいですか？かわいいです。キュッです。はい、ではもう一回発音しましょう。1番マサラ、マサラ。2番マタリーノ、マタリーノ。3番マバイッ、マバイッ。4番マガンダ、マガンダ。5番マハル、マハル、マハル。はいば。で、最後6番はキュッ、キュッ、キュッです。こちらは形容詞ですね。私たちが今日使う形容詞です。で、こちらは全部単数です。いいですか？これからこの単数形になっている形容詞を複数形に変更します。1番の形容詞からいきます。この説明はとても難しいんですけど、どのようにして日本語で説明するのかちょっとわからなくてはい、でも頑張って説明してみます。分かっていただけると本当に嬉しいです。はい、では始めましょう。1番マサラ、マサラ。マサラというのは美味しいっていうことですね。いいですか？はい、まずはこの単語を音節単位で分けます。いいですか？マサラですか？はい、この単語は音節で分けたら3つのグループができます。マ、それ音節1ですね。サ、音節2。で、ラが音節3ですか？マサラ、マサラですか？1、2、3になりますね。音節1、2、3、マサラです。3つ以上で分けられる単語はこのようにして複数形ができます。はい、これはマヤのやり方です。いいですか？はい、まずはこのマサラという単語ですね。3つ以上で分けられましたよね。マサとラです。はい、まずはこのマを無視します。
ですか。残るのがサラプです。サラプですか。サラプというのが美味しさっていう意味です。はい。で、サラプの最初のシーンと母音を見てください。SA ですね。SA、さです。この最初のシーンと母音をサラプの前につけます。なので、サラプになります。いいですか。で、さっき抜いたまをもう一回つなげます。なので、マササラになります。マササラ。マササラっていうのは、美味しいの複数形になります。ご理解いただけましたでしょうかでは、2番いきます。いいですか。2番は、マタリーノですね。マタリーノ。頭がいいってことです。まずは、マタリーノを分けましょう。いいですか。音節単位で分けましょう。マ、タ、リ、ノですか。4つで分けられました。マタリノですか。4つで分けられたので、1番と同じやり方になります。いいですか。まずはマをちょっと無視します。タリノが残りますね。タリノというのが頭の良さです。名詞なんですけど、頭の良さという意味です。で、このタリノの最初のシーンと母音を見つけましょう。はい。T と A ですね。いいですか。なので、このタリノの前にタをつけます。タリノになります。タタリノです。で、先の抜いたマをもう一回つなげます。はい。結果がこうなります。マタタリノです。マタタリノ。マタタリノ。マタタリノというのは頭がいいの複数形になります。いいですか。はい。では、3番と4番を見てください。3番はマバイです。4番はマガンダです。いいですか。はい。では、今回はマヤなしで、この3番と4番をやってみてください。この動画を一旦ポーズ、停止してください。はい。で、答えはこうなります。3番、マ、ババイです。で、4番はマ、ガガンダです。マバイとマガンダは両方とも3つで分けられるので、1と2と同じやり方で複数形にします。いいですか。わかりましたか。で、次が5番です。5番はマハルです。マハルですか。マハルというのは値段が高いという意味です。ですか。このマハルを音節単位で分けましょう。マハル、マハル、2つだけですね。2つの場合は何もつけません。このままです。ですか。だからマハルはマハルのままになります。マハルはマハルです。いいですか。で、最後6番です。キュッです。キュッ。キュッも1回だけですね。キュッ。音節が1回だけ。キュッです。なので、こちらも何もつけません。キュッもキュッのままになります。どうですか。簡単でしたか。大丈夫ですか。1番から4番と同じでしたら、3つ以上分けられている。音節が分けられている形容詞でしたら、最初のシーンと母音をつけないといけないんですけど、5番と6番の場合は、1回とか2回だけで分けられているので、何もつけません。そのままを使います。いいですか。では文作りに行きたいと思います。今回も固定文、否定文と疑問文を作ります。いいですか。まずは固定文を作りましょう。固定文を作るのにこの文型を使います。いいですか。形容詞プラス代名詞。この代名詞というのが主語です。いいですか。複数の代名詞です。例えば、しらとかかよとかです。あんく代名詞です。いいですか。で、次は代名詞プラスあんまが名詞またはあんまが指示語です。いいですか。私たちが作る文は複数形なので、私たちの名詞も複数形にならないといけないので、まがをつけます。あんまが名詞ですか。で、あんまが指示語はあんまがいととかあんまがいよる、あんまがいやんになります。はい。で、最後に人名の場合はこうなります。形容詞プラスしな人名です。ですか。単数形の場合はしになるんですけれども、複数形の場合はしな人名です。ですか。はい。ではレボ日からいきたいと思います。レボ日はこれです。これらは
美味しいです。これらは美味しいですっていう文です。いいですか？まずは文を見ましょう。これらは指示語ですね。指示語なので文型2を使います。いいですか？形容詞プラスang mga指示語です。はい、ではやりましょう。まずは形容詞を書きます。これらは美味しいですので、こちらの文の形容詞は美味しいっていうことになりますね。美味しいはフィリピン語で言うとマサラプです。マサラプですね。でもマサラプは単数形なので、こちらを複数形に変えないといけないんです。マサラプの複数形はマササラプですね。マササラプです。はい。では、ここにマササラプを書きましょう。マササラプです。で、次はang mgaを書きますね。ang mgaをここに書きます。マササラプの後に。マササラプang mgaになります。何が美味しいんですか？主語を見てください。これらです。これです。これはフィリピン語で言うとitoです。なのでここにitoをつけます。これはito。これらはang mga itoです。だからこちらはang mgaになってます。いいですか？マササラang mga itoという文になります。マササラang mga ito。マササラang mga itoです。マササラang mga itoは日本語で言うとこれらは美味しいです。簡単ですね。形容詞ang mga指示語です。こちらの文型に沿って作ったらすぐに作れると思いますので頑張ってください。はい、では2番の方に行きたいと思います。2番の例文はこちらです。学生たちは頭がいいです。学生たちは頭がいいですという文です。まずは形容詞を探しましょう。形容詞は頭がいいってことですね。頭がいいはフィリピン語で言うと、はい、マタリノです。マタリノです。いいですか？で、マタリノの複数形はマタタリノです。はい、4つで分けられているので、このような変化になります。ですか？マタタリノです。マタタリノ。まずここに置きましょう。マタタリノです。誰が頭がいいんですか？学生たちですね。学生たちはフィリピン語で言うとang mga estudyanteになります。ang mga estudyanteになります。mga estudyante、学生たちです。なので私たちの文はこうなります。matatalino ang mga estudyante。matatalino ang mga estudyanteです。いいですか？matatalino ang mga estudyante。学生たちは頭がいいですっていう意味になります。はい、では3番の方に行きたいと思います。1と2は同じ文型を使ったんですけど、3番目はちょっと違いますね。あやたちは綺麗です。あやたちは綺麗です。私たちの主語は人名になってますね。なので私たちが使う文型は3番目の方です。ですか？形容詞プラスしな人名です。はい、あやたちは綺麗ですという文をフィリピン語で訳してみましょう。まずはこちらの文の形容詞を探しましょう。形容詞は、はい、綺麗ですね。綺麗っていうのはフィリピン語で言うとマガンダです。ですか？マガンダ。3つですね。なのでこちらは複数形にするとマガガンダになります。マガガンダです。ですか？はい、ここにマガガンダをつけましょう。マガガンダです。で、誰が綺麗ですか？あやたちですね。あやたちです。ですか？あやたちはフィリピン語で言うとシナアヤになります。ですか？シナアヤです。これで私たちの文は完成しました。イエーイ。はい、もう一回読みましょう。マガガンダシナアヤ。マガガンダシナアヤです。簡単ですね。シナアヤです。はい、では最後の文に行きたいと思います。最後の文はこれです。彼らは優しいです。彼らは優しいです。いいですか？まずは形容詞を探します。形容詞は優しいですね。優しいはフィリピン語で言うとマバイです。3つですね。マバイです。マバイ。
3つ以上なので、これの複数形はマババイになります。マババイです。マババイと最初の方につけましょう。マババイ、マババイです。ですか？誰がマババイですか？主語を見ましょう。はい。彼らですね。彼らの暗句代名詞はフィリピン語で言うとシラです。はい。ですか？アンマガとか何もつけません。そのままシラを書いたらいいです。なので文はこうなります。マババイシラ、マババイシラ、マババイシラです。ですか？はい。これで固定文の文の全部フィリピン語に訳しました。次は否定文の方に行きたいと思います。固定文は簡単ですね。はい。では否定文を作りましょう。使う文型は2つあります。1番、品で代名詞、複数形の形容詞です。ですか？2番目は品で複数形の形容詞、アンマが名詞、またはシナ人名です。はい。では始めましょう。1番、彼らはお金持ちではありません。彼らはお金持ちではありません。いいですか？こちらの主語は代名詞なので1番目の文型を使います。ですか？はい。まずは品でを書きます。この文は否定語なので、まずは品でを書きます。品でです。品で。で、次は主語になります。彼らは金持ちではないですという文の主語は彼らですね。彼らはフィリピン語で言うとシラです。暗句代名詞の彼らです。シラです。ヒンディシラになります。彼らではない。ヒンディシラですか？で、最後に私たちの形容詞をつけます。お金持ちはフィリピン語で言うとマヤマンです。ですか？マヤマン。マヤマンの複数形はマヤヤマンになりますね。なので、このマヤヤマンをここにつけます。はい。これで私たちの文が完成しました。Hindi sila mayayaman. Hindi sila mayayaman です。Hindi sila mayayaman. Hindi sila mayayaman は彼らはお金持ちではありませんという意味です。簡単ですか？どうでしたか？はい。では2番の方に行きたいと思います。文はこちらです。リンゴは甘くないです。リンゴは甘くないです。という文です。いいですか？こちらの主語はリンゴですけど、ここのリンゴは複数のリンゴだと思ってください。リンゴがいっぱいあります。いいですか？で、リンゴは名詞なので、文型2を使います。文型2です。はい。いいですか？はい。まずは、品でを書きます。品で。品でっていうのは、家、または否定しているってことですね。品でです。家のことです。ではないです。で、次は、形容詞を書きます。ですが、甘いはフィリピン語で言うと、またミスです。またミス。3つで音節が分けられていますね。なので、これを複数するときは、またたミスになります。はい。複数形にするときは、またたミスになります。ですか？品でまたたミス。品でまたたミスです。品でまたたミスは甘くないですという意味です。何が品でまたたミスですか？主語を見てください。リンゴですね。はい。リンゴはフィリピン語で言うとマンサナスです。マンサナスです。で、このリンゴは複数形なので、アンマがマンサナスをつけます。はい。アンマがをマンサナスにつけます。ですか？私たちの文はこうなります。Hindi matatamis ang mga mansanas. Hindi matatamis ang mga mansanas です。Hindi matatamis は甘くないです。mga mansanas はリンゴ、複数のリンゴです。ですか？Hindi matatamis ang mga mansanas は日本語で言うとリンゴは甘くないです。ですか？はい。では最後の文に行きたいと思います。例文3。あやたちは可愛くないです。あやたちは可愛くないですという文です。こちらの主語は人名なので文型に沿ってこの文のフィリピン語にします。いいですか？まずは品でを書きます。いつもの通り品でです。品でっていうのは家のことですね。で、次は形容詞を書きます。
回はフィリピン語で言うとキュッです。1回だけですね、キュッ。なのでそのままをつけます。はい、金でキュッ、金でキュッ。はい、キュッじゃない、可愛くない金です。そのままつけます。金でキュッ、キュッじゃないです。誰ですか？あやたちです。はい、あやたちはフィリピン語で言うとシナアヤです。シナアヤになります。ですか？あやたち、複数形なのでシナを使います。で、これで私たちの文が完成します。はい、hindi cute sina ayah, hindi cute sina ayah になります。hindi cute sina ayah, hindi cute sina ayah。 あやたちはキュットじゃないということです。はい、では次は疑問文の方に行きたいと思います。疑問文を作るときに使う文型はこちらです。実は固定文と同じです。違いは形容詞の後にばをつけたら疑問文になります。いいですか？形容詞ba sina jinme, 形容詞ba ang mga 名詞、形容詞ba ang mga 詞事語。いいですか？形容詞ba ang 具代名詞、複数の方です。ですか？これを使ったら私たちは疑問文が作れます。はい、では例文の方に行きたいと思います。これらは高いですか？これらは高いですか？これらは高いですかという文です。いいですか？これらは高いですか？はい、まずは形容詞ですね。はい、形容詞は高いです。高い。高いはフィリピン語で言うとマハルです。マハル。マハルは2つだけなのでこのままつけます。いいですか？はい、マハルです。マハル。で、その次はバをつけます。バです。マハルバ、高いですかって意味です。マハルバです。で、何がマハルですか？これらですね。はい、これは糸です。だけども、こちらは複数形になっているので、糸の前にマガをつけます。マガ糸です。これがこれらです。で、主語なので、アンをマガ糸の前につけます。なので、アンマガ糸になります。ですか？はい。マハルバ、アンマガ糸。マハルバ、アンマガ糸になります。マハルバ、アンマガ糸。マハルバ、アンマガ糸です。マハルバ、アンマガ糸は、日本語で言うと、これらは高いですかっていう意味です。形容詞、バ、主語です。はい、2番いきます。あやたちは可愛いですか？あやたちは可愛いですかっていう文です。ですか？まずは形容詞ですね。可愛いはフィリピン語で言うとキュッです。これもそのままつけます。何も変更しません。何も足しません。そのままつけます。はい、キュッです。で、次はバを書きます。はい、キュッバー、キュッバー、可愛いですかって意味です。はい、誰がキュッですか？主語を見てください。主語はあやたちです。あやたちです。ですか？はい、あやたちはフィリピン語で言うとシナアヤになります。シナアヤです。はい、でこれで私たちの文が完成です。はい、キュッバーシナアヤ、キュッバーシナアヤ、キュッバーシナアヤになります。意味はあやたちは可愛いですかっていう意味です。簡単ですね。はい、では最後いきます。3番、彼らは綺麗ですか？彼らは綺麗ですかっていう文です。ですか？まずは形容詞の方を書きます。はい、形容詞はマガンダですね。マガンダ。マガンダはマガンダ3つで分けられているので、これを複数形にするときは最初の子音と母音をつけないといけないので、マガガンダになります。いいですか？マガガンダです。マガンダを最初の方に書きます。マガガンダです。はい、で次はバをつけます。マガガンダバ、マガガンダバ、綺麗ですかって意味です。ですか？でその次は私たちの主語をつけます。つけます。はい、誰が綺麗ですか？彼らですね。はい、彼らはフィリピン語で言うとシラになります。暗句代名詞の彼らです。ですか？シラです。で、私たちの文はこうなります。マガガンダバシラ、マガガンダバシラです。マガガンダバシラ、マガガンダバシラです。彼らは
綺麗ですかっていう意味です。 OK ですか？はい、では今日のレッスンはこれで終わります。どうでしたか？簡単でしたか？難しかったですか？質問や他に習いたいことがあればぜひ下のコメントの方に書いてくださいね。また次のフィリピン語のレッスンでマラミサラマット、バラム